ビールでも飲もうぜ。もやしね、美味しい。お疲れ様。お疲れ様です。ああ、うめえ。もうちょっと焼けすぎ感があるけど。うめえ。うまい。辛いほりにし。あげてなかったよあれこれか。セットで売ってるからね。あ、そうなん。両方トリュフが入ったもあるらしいや。これにしのなんか高そうなやつでしょ。そう。竹の井。八ヶ岳高原の酒造だ。あるいは今週買いに行ってあれ飲み比べてもうまた行くで。で帰りに下の店で買って食えばあれが一番いいんじゃないですか。逆にかくってな。帰りにも入れるんなら乗ってるね。でもマジであそこんちの焼肉うまかったね。うまかった。で作ってるの大変だな。いいんだよな。酒は別としてな。あれはしょうがない。まだよし車の後ろにでかいんだね。ここぞとばかりに持ってきてやる。これしかこの時しかねえぞ。次わかんないですからね。と思ってさ。わかる。よしマヨネーズもあるぞ。はい。
サラダ。うん。まだあるで。足んなければ。大丈夫ですよ。ちょっとスパイスをください。うん。それ辛い方。それが普通の方が多い。うまいやな、野菜にかけてもな。うん、うまいです。俺なんかはキャンプスタイルで野宿スタイルだかそもそももう面倒くさいタイプだ。ら。テントを張るのがめんどくさいんだから。張らなくてもいいんじゃねえこれなーって。そうそう。タープだけでよくねみたいな。寒くねえし、みたいな。うん、うまいな。まあまあまあ。うん、いいねふっくらしたまんまだ。うん。うん。最近焼き鳥屋にも行ってねえからな。あそこにも鶏肉が来た。これ下じゃ焼き鳥焼いてるから。辛い鶏飯ってどうなんだんだ。ピリ辛っすよ。なんかちょっと混ざって俺は初だね、初。俺もそうなんだけど、ちょっと混ざってるから、ピリ辛でうまいですよ。うん、ほんとな。うん。多分ちょっと堀西の感じはある。あるよね。で辛さもあるから、味がでもあるからうまいんじゃないですか。うまいな。すっげえ鹿が出た。出た。でよし、あそこにあったうんちは鹿じゃない。鹿かもしれないですね。そうだよ、あれ鹿だよ。でもよく出てきたな、鹿な、ここまでな。こんだけ人がいるところによく来たよ。慣れてんだよ、多分な。ほんとそうだと思うよ。で、誰か下手すると餌って言う。猿がさ、北アルプスの標高の高いところに行くのは、人間がこぼしたカップヌードルとかそういうんだってよ。匂いで。で、猿が標高を上げて、ライチョウを食っちゃったりするらしいよ。だから人間のせいらしい。残ったスープの残汁をここにこぼして、人間には匂わなくても動物にはすげえ匂うらしいから。味がすごいな。ああ、そういうのでこう猿が登ってきちゃったらしいっていう話だ。で人間の近くには絶対にあるからね。これ意外とあんなに巻き持ってきたけど、これ結構燃えちゃうんだね。これ大体1個で大体一晩。
意外と使っちゃうんだよおいな。700円で売ってるやつなんか3束ぐらい使っちゃうやん。この鶏肉マジでうまいな。うん。うめえ。それで大丈夫だからな。もういけんじゃねえし。もう大丈夫だと思だから買って俺は普通にザックメーカーを買って正解だと思うよ。う。俺そこはウルトラライトにする必要が意味がねえと思う。そういうあれじゃねえですからね。っていうか酒をあんだけ持ってくるからウルトラライトにならねえから第一結局この間誠と飲んでさ9月のあれも酒を持ってくるのよすかって話になってたんだけど、やっぱり持ってくべって話になったの。やっぱり酒がなくっちゃつまんねえだと。っていうか持っていかないと意味ないんじゃないですか。そうなんだよ。やっぱり少し重たくっても持ってった方が面白いなっていう。やっぱりなければないでさ、夕飯食う時にビールとワンカップとか買ってネタこを起こしただけで終わりかいみたいな感じになっちゃうじゃない。寝つきが悪いと思今調子に乗ったとこなんだけどね逆にそうなるとさ「おい買いとこいな山小屋に」っていうことになりかねなかった。最終日はもうこなし平だから、もういらないって思ってそこで何でもあるじゃん。君焼もこの間一緒に飲んだら楽しみにしてたよ。味は変わんないでしょ。聞いただけなら。切り口は変わるらしいで。まあでもうまいと思えば何でもうまい。そういうことだね。ちょっと焼き物は休憩で。味が出てきたな。この間長瀞の川で水没させたよ。あれ水没させただけじゃないよ。さ紙やすりも一緒に入ってたからさ、紙やすりの粉がこんなに入っちゃったよ。全部分解してさ